いなブサイクでなんか声でかくてこう性格汚いこの外国人だったら友達いないもんだっていないんだよ友達が。どうやってこういう入れてくれよ。誘ったことあるじゃあ俺。今までパクさんのかわいそうな話でした。じゃあこれから、こんにちは。何回やるんだよ何回。じゃあ皆さん、日本語の森ディベート、口 VS 口の時間です。イエーイ。じゃあ今日の主題は、じゃあ留学生は留学したら東京、大阪、京都みたいな大きい町に住んだ方がいい派と違う。絶対に留学は地方の方がいい。地方じゃない、もう田舎の方がいいです。田舎ですね。山と海みたいな人がいないところ、田舎です。の方がいい派で戦っています。じゃあ、まず都会の方の飯田さんから自己紹介お願いします。今回は、留学するなら都会、東京、大阪、京都のような大きい町に住んだ方がいいという、意見で、ディベートに参加します。よろしくお願いします。留学なら田舎です。かっこいいです。素晴らしい山、海があります。絶対田舎の方がいいです。はい、じゃあささっと始めましょうか。はい。じゃあどちらの方から。はい。あ、じゃあなんで東海がいいんですか？何のメリットがある？はい。うん。まあやっぱり行く場所、その観光地であったり、うんまず人が多いですよね。うん。観光地があったり人が多い。電車いろいろ乗る機会もあるし、うん建物もいっぱいあるし、うんなので買い物もしやすいですし、うんで人ももちろん多いので、うんその道に迷った時とかに、うんこう人に頼りやすいですよね。人がいっぱいいるってことは、うん困った時に質問する人が多いわけですよね。なんで、圧倒的に都会の方がこう留学して日本を知るには、もうベストな環境かなと思います。じゃあ日本語を知るには東京がベスト。じゃあ日本語を知るためにはまず人々を知らないといけない。でもたくさんの友達を作らなきゃいけない。なんですけど、そんなに外国人が日本人とたくさんの友達が作れると思いますか？作れると思います。いや、まず日本人同士でもそんなに簡単には友達が作れないんです。日本人って結構そういうコミュニティっていうのはめちゃくちゃ閉鎖的なものなので、その日本人のグループの中に外国人入るのって最初表面的にはこんにちはとかおはようございますとか言うんだけど、そのコミュニティの中に入るのは超難しいんです。それは多分誰でも分かって、それ統計にもあります。なんですけれども、またその日本人同士でもそのコミュニティの中に入れるか入れないかで結構入れない人も結構いるんですね。ものすごい寂しい人が結構多いんですよ。それでもう日本人の若い人たちのうつ部も世界一で、それで日本人のそのうつによって自殺する人たちが統計的にはもう世界で一です。本当に日本人の若者の自殺率が世界で一なんですよ。でみんな寂しいのに友達もいない、相談する人もいない。それで死んでいく人がそんなに多いんですよ。なのにじゃあ都会の方がいいじゃないですか。人がいっぱいいるんで、コミュニティいっぱいあるから、その分人とのつながり、人がそんなに多いのにそこに入れないんですよ。だからもっとみんながっかりしちゃうんですよ。だから自殺率って東京の方もめちゃくちゃ高いんですよ。なので人はすごいいるのに自分の友達がいないからもっと寂しくなるのがもっと傷つくんです。でも地方だと皆さん地方行ったらおじいちゃんおばあちゃんがいつも優しく声をかけてくれます。本当です。今この田舎の日本語学校に通ってる方みんな知ってると思います。多分自転車でこうチリチリチリいたらおばあちゃんが「おいパックン日本学校行って頑張ってね」っていう本当に優しい声。それとそのおじいちゃんおばあちゃんが「パックン今日はこれはリンゴあるよ、リンゴ食べてね」って言って食べてくれる、その田舎の学校が田舎の方がめちゃくちゃ多いです。だから本当に田舎で通ってる人たちは全然寂しくないと思います。以上です。なるほど。寂しくない。それはさっき言った通り、やっぱり人が多い分都会にもその分寂しくないコミュニティがいっぱいあるので、入りたいコミュニティいっぱいあるし、別に地方の人にだって人との交流を避けたいから地方に行く人、田舎に行く人、一人でいたいから田舎に行く人だっていっぱいいるわけで、だから田舎にいる人と都会にいる人が別に声をかけてくれない
かけてくれる、その差があるわけじゃなくて、単純に人が多いから、そのコミュニティ求めればいっぱいあるし、求めなければみんな忙しく移動してるから、別に交流がないだけで、別に自分が求めれば交流は都会の方がいっぱいあります、こういう話を聞くとまたカッとなっちゃうんですよ俺は。もう本当にこんなバカバカしいご発言を聞いたら本当にもうカッとなるんですけれども、コミュニティっていうのは自分が入りたいから入れるわけじゃないんですよ。それ知らないんですか？だって俺が例えば、この大学のコミュニティに入りたいと思って俺がこの大学に入ってなかったらもうまず入れないんです。もちろんでしょ。だから私たちは外国人です。外国人、韓国人、ベトナム人、もうミャンマー人、いろんな人がいるんですけれども、俺がこのコミュニティ入りたいから思っても入らないんです。なんで？開けてくれないんですよ、まず、このコミュニティ入りたいんですけど、どうすればいいんですかって言ったら、あなたはどこの大学、どこの州、まずそれすごい聞かれちゃうんです。それが一致しないとこのコミュニティ入れないんです。そんなに。一致すれば入れるんですよね。一致すればもちろん入れる。そういう一致するっていうのが、その共通的なものが日本人だったらあるんですけど、外国人です。外国人は日本語も下手。まず日本語の壁があります。それと文化の違いもあります。国籍の違いもめちゃくちゃあるんですね。なので、コミュニティっていうのは、どの世界でも、もう本当こういう話してもしょうがないと思うんですけど、本当にアメリカ人のコミュニティに日本人が簡単に入れると思うんですか？じゃあ、入れない時もありますよ。一致しないと。でも、だから私たちが、田舎の方が、じゃあ一つしかコミュニティがない。そこ拒否されたら終わりですよ。ちょっと待ってください。じゃあパクさんはじゃあその共通点が全然ない日本人と友達がいないですか？はい、何ですか？共通点が全然ない日本人とか外国の友達いないですか？もちろん、どうやって友達が作れるんですか？例えば紹介とか。もう紹介、だから誰かがつなげてくれたら、それはもちろんコミュニティに入れると思うんですよ。ただ、つなげてくれる人がいないとどうやって入れるんですか？そういう宗教団体もめちゃくちゃ多いんですよ、日本では。それは仏教とかお寺でも、誰だよ仏教とか、ふふって誰だよ、誰口笛吹いてんだよ、こら。こんな真剣な話してんのにね。で、お寺とかでもすごいなんか密教っていうのがあって、本当に人の紹介をしてくれないと入れない宗教団体もいっぱいあるんですよ。だから日本はかなり閉鎖的って言ってもそれは文化なんです。日本はかなり閉鎖的なコミュニティを持ってるんです。それが割と俺言ってないんだよ。言ってない勘違いするんだよ。割と言ってないんです。ただそういう文化があります。なので入るのが非常に外国で難しいってみんな知ってます。なので日本語学校でもよく見たらベトナムじゃベトナム同士で友達で作ってそればっかり遊んでる。で韓国人で集まってそればっかり集まってなんかお酒飲んだり遊んだりすることが多いんです。たまたまこのプロデューサーですね。おいお前神さんみたいなかっこいい人は結構いろんな人と付き合うことができます。で俺みたいなブサイクでなんか声でかくて性格汚いこの外国人だったら友達いないもんだっていないんだよ友達が。どうやってこういう入れてくれよ飯田君。飯田さん入れてくれよあんたの幸せのところに。今なんか言ってんじゃん。一回も触ってないよ。ちょっと待ってください。一回も触ってないのに。ちょっと話が結構ずれてます。だって嘘ついてんもんだって。じゃあちょっと言いたい。嘘ついてんだよ、ヒデさん。じゃあこんにちは、入ればいいんじゃないですか。入れてくれ。誘ったことあるじゃあ俺。今までパクさんのかわいそうな話でした。じゃあこれからまたこの地方の他のメリットって何ですか？留学生として。地方のメリット。じゃあこっちから。じゃあごめんなさい。また俺ですか？ダメです。都会のメリットって何ですかね？都会のメリット。はい、さっきの便利さとかじゃなくて。でやっぱり観光地言いましたよ。観光地が多いとか。それ以外だったら例えば日本語学校とかはやっぱり都会の方が多いですよね。はい、もちろんそれはじゃあ数で言ったらそうですよね。だから東海日本学校多いからそれで行くってことはどういうことですか？で何がいいんですか？だからそしたらさっきパクさんが言った通りに多ければ多いほど自分の同じ国の人が多いわけだから、その人たちだけのコミュニティができて外国人の友達ができなかったり、そういう場合も結構いいと思うんですけど。そうだろう。それ
まあだから比較したらそしたら留だから学する意味がないんだよ。留学する意味がないんですよ。だからこれで例えば韓国人コミュニティです。韓国人コミュニティだからもう強いんです。入れないでください。もう見て見て入らないんですよ、板さんが今。感じです。勝った。あじゃあ例えば僕みたいに国際交流をしたい人うん。の人数も逆に言えば多いですよ、都会の方が。でそういうシェアハウスとかを探せば、うん。みんながそこを求めてるんだから、うん。そこに入れば、もうそれがだから嘘、当然こういうのが嘘なんですよ。嘘あ確かに、ごめん確かに。嘘ですよ涼介さんって留学行ったことあります？じゃあ留学には確か聞きに行ったもすわことない。行ったことないです。で実際にたくさんの方があってます。入りにくい。まあ難しいでしうんょ。ええ国際交流って言ったんでしょ、はいじゃあ国際交流って対象となる国はどちらですか？全部英語圏でしょ、ほとんいどは。や違いますよ。だから今の国際交流した友達の国籍を言ってください。全部ですか？はい、じゃあ大体言ってください。一番多い国はどこですか？多い国、ベトナム、アメリカ、韓国、韓国、タイ、はい。ミャンマめっちゃ交流してるよ。まあめっちゃ交流する人も多いって今言ったじゃないですか。めっちゃじゃあ井田さん初めて。こんな人たちは珍しい人です。こういう人もいっぱいいるとこそころを。のシェアハウスですね。ただそれは一般的なのはないんです。じゃあ地方にはそういうとこ逆に言えばほぼないですよ。ただ東地方のおじいちゃんおばあちゃんを舐めてるんだね。舐めてるというか、もう本当に地方のおじいちゃんおばあちゃんは心がもう開いてます。アメリカのジェームスが自転車で学校行ったら、ジェームズ、こっちほらほら来て、リンゴあげるよ、スイカあげるよ、今日畑から取ってきてんのよ、食べてね。おばちゃん、ありがとうスイカ、美味しい。こういう交流は本当に田舎しかできない。でもやっぱりちょっと若いからまだその若者と仲良くなりたい気持ちはあります、もちろん。年寄りより。そしたらプロデューサーもおかしいのは日本人と交流するために来るわけでしょ。はい。で日本人の中に若いおじいちゃんおばあちゃんは日本人じゃないってことですか？だからなるべくなら若者と友達になりたい。じゃあそうですね。僕も今20代、20代で、まあどっちかって言ったら若者ですよね。で僕の頃から小学校で英語の授業ができたんですよ。はい。わかります？はい海外にわかんないですよ。海外との交流、外国語を学んだ方がいいとか、そういう意識が日本人にできたのはその頃からなんですよ。ってことはお年寄りが多い地方に行ったら、まあそこだけで考えたら、海外の人と交流を持とうって思ってる人は、若い人の方が多いです。若い人が多いところに行くなら都会の方がいいです。もうマイク何回言ってか分からんけど田舎のおじいちゃんおばあちゃんのこの付き合いのそう日本人具合がちょっとよく分からない。日本語でのコミュニケーションは日本語でのコミュニケーションは確かにお年寄りもすごく優しいし、フレンドリーだし、ただ日本語分かんないってなった時に、当然若い人の方が海外への意識はあるから、じゃあこうやったら伝わるかなってやってくれますよ。田舎のおじいちゃんおばあちゃんもめちゃくちゃ旅行に行ってます。若い人には負けてますよね、データ的には。若い人に負けてるおじいちゃんおばあちゃんも定年退職して田舎で暮らす人もいるんですけれども、そういう人たちって前は例えば三井商事だったり三菱商事でもう海外あちこちもう飛び回ってる人が仕事定年した後で田舎に戻るケースも結構多いんですね。なので海外の経験からすると田舎のおじいちゃんおばあちゃんもめっちゃくちゃなめるもんじゃなくて本当にものすごい経験を持てる方も多いとは思います。これ全く嘘だと思うんですよ。嘘つきですよ。観光地、それ今言ったじゃないですか。都会から田舎には行きやすいですよね。でも一応田舎は本当に勉強して熊がいる、これ動物園ですよ。もう学校の横に動物園があるんです。熊がいる、ウサギがいる、イエーイ、動物園行かなくていい。もう動物園もあるし、本当自然のもうサファリです。サファリ。動物観察してそれと泳ぎたいなと思ったら本当に沖縄が本当に羨ましいのは、沖縄にある日本学校って沖縄でももう田舎でも全て先生たちは東京弁ですね。東京の言葉で全て教えます。ただ勉強して終わったら
泳ぎたいなと思ったら本当にすぐ海に行っちゃう。それは最高の観光地じゃありませんか。でも東京の日本学校の学生って多分ご存知かどうかわからないですけど、そこの留学生って本当に仕事に疲れる学生が多いんです。疲れてる学生ね。勉強終わってすぐバイトに行って、で帰ったら本当にもう建物、ビル、もう家しか見えない。そういう道をちょっと電車、それしか見えないんです。でも田舎の子たちは自転車でこう山見たり海も見たりとかして、ちょっと疲れたらちょっと海にも30分泳いでまたアルバイトに行くとか、そういう素晴らしいところがあるんですよ。飯田さん何をおっしゃってるんですか？東京でも途中でカフェで休んだりできますよ。別にそれが観光じゃなくても30分ですもんね。だから観光地って言ったから私は今話してるわけなんです。最初そもそも一番観光地が多いから言ったのに、なんでそこにカフェが観光地ですか？飯田さんは。確かに限られた観光地には行きやすいかもしれないですね。だからカフェが観光地ってもうまたもうわけわかんないこと言ってるんですよ、飯田さん。それでさ、どうなんとかしてよ。生活の大変さは多分難しさはあると思いますよ。僕も海が大好きで、本当にもう沖縄の話でもう今言われたらもうやっぱり田舎がいいなって思ってるんですけど、例えばカラオケが行きたい時とか、そういう時カラオケ？なんか美味しいパスタ屋さんとかそういうところ、東京とかで有名なところに行きたい場合や、また田舎の方にはこっちの方が観光地になりますよ。そうですね。観光地って言った時に、はい、例えばじゃあ沖縄だったら、海だけで見たら、確かに東京とか大阪とかの方が、負けますよね。それはもちろん距離があるんで。でも逆に言えば海以外行けないですよ。こっちはいろんなレジャースポット、カラオケとか、ダーツ、ビリヤードもそうだし、そういうレジャースポットもあるし、サバゲーもあるし、でボーリングとかスポーツしたければいろんな施設あるし、だからいろんな選択肢が多いっていう意味で言ったら都会ですよね。いや、パツさんは総合格闘技好きですよね。はい。結構経験も多いし長いし。でもうちパツさんが住んでるところにジムがないです。そしたらどうしますか？今2対1なんですね。じゃあいいですよ。はい。私みたいなすごいプロのMMA の選手、ほぼプロですけど、私の場合はもうジムがなくても海の方ですね。本当に映画みたいに海の砂の上で自分一人でシュッシュッ、それが一番やりたい。やりたくないんですか？それが逆に。相手が誰もいないのに。で、プロって相手いなくて一人で練習が多いんですよ。いや、もちろんそれはそうですけど、なんかスパリングしたり。スパリングの時だけは東京に行ったりとかすればいいんですよ。それは毎日じゃ、スパリング毎日やってたんですか？毎日やってました。毎日やりたかったし。そうです。毎日はちょっと、それははい。どういうわけかわかんないですけど。ごめんなさい。はい。MMA の話じゃなくて、やりたいことができないことが多い。割に多いとか。今僕は都会での方が選択肢が多いって話をしてる。選択肢多いですね。だからどういう選択肢ですか？今言いましたよね。一つだけ質問しますけど、東京で留学生がですね、例えば私は1ヶ月ちょっと泳ぎたい。自分の国でずっと水泳をした人がいます。で、他の運動がわからないから、じゃあ東京のジムに行きます。で、私は1年間のこのプールの、利用券を買いたい。だったらいくらぐらいですか？大体。僕今通ってるんですけど、5000円ぐらいですね。1ヶ月5000円。1ヶ月5000円。で、それを毎月5000円。そうです。それは安い方ですか？安いっていうか相場じゃないですか。安い5000円くらいですね。ちょうどそのぐらい。高くはないと思う。で、年間で大体6万くらいなんですね。年間で。年間で6万円だと、多分東京の大体1ヶ月ぐらいの家賃なんですね。で、沖縄にはタダです。自然。タダです。毎日6万円がかかる。ジムのお金がいらないです。毎日ジムに僕は毎日ジムに行ってただその代わり年間に6万円かかってると。でまたジムに行く時の交通費もかかります。で、そこまで合わせると多分年間で7とか8万いくかもしれません。沖縄は無料です。沖縄海近くの全ての留学は全部無料です。
最高のレベルだからえ田舎としても本当に海の話してますごい素晴らしいところなんで。海じゃもうほんと石垣島だったり小浜島だったり本当にもうすごいちっちゃい島の中の日本語学校も一つこれ作っていますなんですけど、それは、はい、無料で海で泳げるっていう話をしてますか今？はい海は無料じゃないですか？もちろん無料です。はいただ、はいただじゃあ例えば寒い時期とか、はいまあ、沖縄だって寒い時期はありますよ。もちろんあります寒い時期がはいありますはい入ったら、はいまあ砂まみれになったりしますよね。はいはいはいそういうのを全部サポートするために、都会のそのジムのスイミングプールスイミングプールですねは温度は一定温度がで汚れることはないし、そのすぐにシャワー浴びれて、すぐに帰れるようになってます。そういうのを全部含めての6万円は別に、まあ1ヶ月分確かにかかりますけど、そうですねそんな負担ではないですよね。そうですねでもその便利さをお金払って買うってことですね。そうです。だからそれは別にそんなにメリットではない。でも時間めっちゃかかりますよ。汚れたまんま。韓国コミュニティですあでもちょっとプロデューサーはちょっとこっちついたりこっちついたりとかまだ変わってめちゃくちゃ変わってる真ん中の中立の立場で。おいお前なんでお前落ち着いてください。おいまあ沖縄の話だったら僕はこっち派です。で沖縄じゃなくて田舎の方だったらちょっと考える必要があります。だから田舎はだいたい山があって山が好きな人は山のに行くと思いますよ山梨県とかだから山が好きな人は山に行く留学生最初から選びますよ山梨にしたら、僕のプールに関しては今のどう対抗するんですか？だから山が好きな人はちょっと山の方がいいで海が好きな人はちょっと海を見るってことがすごいメリットじゃありませんか？まあじゃあ観光地の話はやめましょうか。そうですね。でもそれ話したのがいいらすんですよ。だからそれで観光地と定義が違うと思います。そう観光地っていうのはじゃあこれで終わりですけど、都会が喋ってる都会側の観光地っていうのは東京に密集してる東京タワーとかスカイツリーとか、もう移動はすぐですよ。山にだから山にもヒグマがいてウサギがいてヘビがいていろんな動物がいますよ。ヒグマは観光地だからそういうのをおっしゃるんであれば山の中にもいろんな面白いが海にもあるってことです。観光地って言ってこう登録してるようなもののその密集して集まってるのは東京の方が数は多いです。いろんな種類があります。で山にもウサギが多いです。山とかの方が広く自然があります。ただ東京からも大阪からもバス1本で自然に行くことは全然可能ですよっていう話ですね。ちょっとまとめますと、パクさんの方はまずその留学を地方に行ったら、ちょっと綺麗な自然、そういうなんか自然のことを本当にもう味わいながら勉強ができるからもういいってことで、涼介さんの方はまあもちろん観光地の話に戻ったんですけど、その観光地としても東京も観光地だで生活も便利だ、いろんな人を出会うことができるってことをおっしゃったんですね。じゃあでまだお互いに認めてないですか？いや認めるわけがないですこれは。じゃあ長くなっちゃうので、大丈夫です。観光以外で何か地方の方がメリットありますか？はい。もう私も留学の目的はもう一つしかないです。すみません間違えました。訂正します。二つ以外はありません。まず日本語、二つ目は日本の文化を知ることです。口大丈夫ですか？口。うるせえよ。もうそれ以外はないんです。ただ日本語は日本語たくさん接する場面が必要なんですけど、田舎の方はものすごいバリエーションが結構あるんですね。田舎の方は本当にそのコミュニティがものすごい開いてるんですね。おじいちゃんおばちゃんたちがすごい開いててすごいいつも声かける、なんか助けようとするのが田舎の方です。でもおじいちゃんおばあちゃん声かけてくれなかった場合はどうしますか？それは東京に行きます。唯一の武器。でも東京に行ったらもっとがっかりして帰るっていう感じはもう結構あるんですね。逆にこれは本当冗談です。冗談です。おじいちゃんおばあちゃんが声かけてくれます。でも僕も今東京に住んでて、
周りの近所さんだってみんな若い夫婦なんですけど、結構もう今めちゃくちゃ仲良くなって、本当に最初から外国人だから、隣の外国人夫婦もいるんですけど、もうみんな仲良くそれは菅さんの本当勘違いだと思います。菅さんは本当にすごい特別なケースで日本人と結婚をした、それと子供もいる。だからすごい誰が見てもそういう怪しい人でもないしすごい危ない人でもないんです。それと周りの人たちが住んでる人たちも結構国際カップルが多くて、結構ちょっとなんか交流しやすい感じなんですよ。だからそういう人たちとコミュニティが作られて、それで交流しやすくなるんですね。でも私が言ってるのは、そういう小さい珍しい例ではなく、一般的な例なんですよ。普通のベトナム人、普通のミャンマー人が留学した時に、じゃあ一人部屋に入った、じゃあそこで寝てる、じゃあ学校に行く、じゃあバイトしたら毎回もはい500円お貸しです、はい1000円お預かりしました、そればっかり話してまた家帰る、それの3つのなんかロボットみたいな生活をずっとしてて、日本語の接するバリエーションがものすごい少ないってことです。でも田舎の方だとまず、さっきのまたジェームスの話します。ジェームスが自転車で来たら、それでそういう人がもう田舎にはめちゃくちゃ多いわけなんです。でもこれは実際に住んでる方の話を聞きたいです。で、僕も留学した時に11年前、2年前、千葉県の船橋っていうところに住んだことありますが、その時はもう本当にもう近所とかも周りのおじさんおばあちゃんとかにも一回も話しかけられたりしたことないです。船橋は田舎じゃありません。じゃあそんな田舎じゃないです。僕のじゃあおばあちゃん家、新潟県にあるんですね。はいはい。で、その自分の住んでる村、集落には20人ぐらいしかいないです。おお、行きたいですね。田舎めちゃくちゃ行きたいですね。行きたいですか？本当すごい行きたいです。そこに日本語学校あったら本当に行きたい。絶対行く。絶対行きそうですか？ます。私は絶対東京行かないんですよ。じゃあちょっと極端な例ですけど、そこにも大好きし日本語学校があったとして、じゃあそこで暮らしますと、20人しかいないで、正直今日本は田舎の方がちょっと高齢者、お年寄りが多いです。お年寄りが多いと、これも統計上、日が沈んだ頃にはみんな疲れて寝てますと、家にこもっちゃうんですみんな。じゃあ普段外で勉強されている学生さん、その留学生が勉強し終わりました、で家に帰ります、で地方田舎です、帰った時にみんな家にこもってます。それはもう現状としてあります、事実、じゃあ余計にコミュニケーション取れないですよ、人と。はい。もちろん人柄としてはいい人です、でも、会えないんじゃ意味ないですよね。そうですね。地方の方が人は少ないし、コミュニケーションは少ないです。じゃあこれはもうダメです。もう終わりです。じゃあこれをやる？俺負けたじゃねえかよ。本当に皆さんこれはもう本当に場所によりますし、人にもよります。なので絶対に田舎の方がいい、絶対に都会、東京、大阪、京都の方がいいっていうわけじゃないですね。なのでもうその留学をやろうとする皆様の選択肢なんですけど、こういう意見を集めてみました。じゃあ今日はここで終わらせていただきます。ありがとうございました。仲直りしてください。じゃあ僕も入ります。田舎